こんにちは、ケンビエさんの初心者向け担当動画エリックです。今日はですね、愛知県の投資家のガッターさんに来ていただいております。ただガッターさんはサラリーマン大家さんなので、顔がね今見せられない状況なんですけども、今ズームで繋いでおります。今回のテーマはですね、新築アパートってどうやって建てるのっていうテーマでお話を聞いていきたいと思います。僕ね、新築アパート建てたいんですけども、ガッターさん、はい、ズバリどんな感じで新築アパート建てればいいのでしょうか。もうね、何をすればいいのかわかんないの。はい、はい、でも見てくださってる方も僕と同じ方いらっしゃると思うの。何をすればいいの、まず。まずは？はい。まずは何をするか。はい。まあ、人にもよると思うんですけど。はい。まあ、土地はない前提ですかね。そうですね。ない前提がいいですね。何もない。そうですよね。はい。じゃあ土地がないってことは、まずは土地を購入するところから始めないといけないですよね。はい。はい、まず土地を見つけるですね。はい、ガッタさんの場合は、土地どんな感じで購入したんですか？僕の場合は、はい、ポータルサイトで見つけました。はい、携帯のアプリで、はい。はい。古屋付き建物みたいな感じですか？それとももう更地です、みたいな。ああ、もうまさにその古屋付き建物で、はいはい、ボロ戸建てを探しながら、うんうんうん、新築用地もあればいいなと思ってて、うん、僕は見てました。ああ、いい感じじゃん。で、はいはい。ほんともう、新築アパートやりたいってのがあったんですけど、絶対それだっていう一つの目的じゃなくて、うんうん、ボロ戸建ても見ながらっていう流れで見つかったっていう感じですね。なるほど。で、じゃあ、土地を購入してから、今回銀行からお金を借りて、ね、新築アパート建てたってことなんですけども、土地は銀行からお金借りたんですか？はいはい、それとも、こっちは現金ですか？土地は現金で買ってますね。なるほど。なんか、小耳に挟んだんですよ。土地を現金で買えば銀行からアパートのお金は出してもらいやすいと、はいはい、それは本当なんですかね？そうだと僕は思いますね。へー、はい、まあその先輩方がまあその手法でやってて、はい、まあ、土地を購入することによって地主っていう扱いになるので、うん、それを担保にすれば、まあ、上の建築費用は割と、ハードル低く融資してもらえるよっていうのが手法としてあるので、それを真似したっていうところですね。初めて銀行からお金を借りるのに大変だったりしましたか？はいはいはい、しましたね、それは。いや、そうですよね。そうですよね。はい、サラリーマンの余力を使ったというか、うん、それとも今まで無借金で買ってきた余力を使ったというか、どんな感じで借りることができたんですか？僕の場合は、まあ、大きく分けて3つあると思ってて、はい、まあ、1つ目は、まあ、もちろんサラリーマンの属性。はいですね。はい、まあ、僕年収がまあ500万ぐらいなんですけども、はい、まあ、それぐらいの年収があって、うんうん、まあ、ある程度地元では知られた企業の子会社っていう属性が一つ目ありました、うんうん、で二つ目は、この物件新築アパートを建てた時は2軒目だったんですね、うんうんうん、なんで1軒目戸建てを再生してお客さんをつけたっていう実績がありました、うん、おお、うん、はい、説得力ありますね。で、三つ目は親の属性ですね。あ、そんなところまで使えるんですね。親の属性まで使えるんですね。そうですね。で、まあ、今回ちょっと、保証人になってもらってるんで、はい、父親に、はい、それも結構強かったんじゃないかなと。なるほど。ガッタさん33歳だから、そっか、お父さん現役で働かれてるっていう感じなんですね。はいはい、そうですね。なるほど。その通りです。初歩的な質問で申し訳ないんですけども、いや、全然、はい。土地を、買ってから銀行にお金を借りに行くものなんですか？それとも、土地を買う前に、はいはいはい、お金貸してっていうもんなんですか？僕は先に銀行に行った方がいいと思ってますが、うん、自分の場合は絶対融資がつくという謎の自信があったので、うんうんうん、購入してから銀行に行きました。ただ、はい、それ良くないと思ってて、うんうん、借りれない人もいると思うんです。ああ、土地を買ったにもかかわらず、そうそうそう。建てるお金が借りれないっていう人はいると思うんですよ。確かに確かに。場合によっては。はいはい、例えば、まあ、属性が僕とは全然違うっていう、うん、まあ、なんかいろんなケースがあると思うんですけど、すで、うんうん、にいっぱい借金があるとか、自営業の方で他のところでいっぱい借金があるとか、うん、まあ、サラリーマンじゃない属性の方で、なんか他にマッチしないような条件があって、借りれないっていう可能性もあるので、うん、まず先に、ある程度これぐらいの規模で、うんうん、やりたいと思ってますという話を銀行に何件か回っておいて、うんうん、貸してくれそうだなっていうのを算段を立ててからやった方がいいと思います。ああ、勉強になる。なるほどね。うんうん。だって、土地だけ残ってもどうしようもないもんね。もう最後、どうしようみたいな。まあ、そうそうまあただ、うんうん、一つ言えるのは、うん、僕の場合、買ってすぐに売っても、うん、同じ金額以上では売れると思ってたんですね。あ、なので、
そういう場合ですね、買った瞬間に利益が出るようなものだったら銀行訪問してなくても買っちゃっていいと思います、うんうん、損しないんで、うんうん、なるほどなるほど。万が一何かあっても売れるっていうことがあったからガッターさんの場合は先に、まあ、あの土地を購入しましたよって話ですね、まあ、僕の場合は融資をつける自信があったからっていうのが、なるほど、結構強かったです、ね、なるほど、はい、確かに銀行に融資お願いするのに何週間も待ってもらわないといけないじゃないですか。そうですね。そうするとね、うん、ね、早く買わないと、そうそうそう。早く買わないとってなりますね。確かにな。で、アパートを建てる業者の方はどんな感じで見つけられたんですか？地元に全然その建築会社の方とのつながりがなかったので、はい。一から自分でまず探しましたと。はい。どうやって探していったんですか？どうやって、はい。そうですね。まず最初に、うんうん、まあ、自分が買った物件の住所を入れて、はい。はい、その後に建築会社とか、うんうんうん、工務店っていうような感じで調べるといっぱい出てくるじゃないですか。はいはい。はい、でその中の全部で45社。45社もあるんだ。へぇー。ひたすらメールしました、まず。あ、はじめまして、こういうものです。土地持ってて、建てたいんす。そうです。いくらぐらいっすかみたいな。そうですね。まあなんか僕はもう最初からいくら以下で建てれますかみたいなのを聞いちゃったんですけど、うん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 、結構そうやって聞くと嫌がられることが多いから。めっちゃ安い金額で言ったんでしょ。そんな金額じゃ建たないですよみたいな。うんうんうん。じゃあ今だったらどんな感じで聞いてる？はい、まあその時にいろんな人にアドバイス受けたのは、御社ならいくらで建てれますかっていう聞き方をして、うんうん、その中から選んでいった方がいいんじゃないかっていうふうには言われました、ね、ありがとうございます。先人の知恵を使わせていただきたいと思います。物件検索は顕微屋で。でその金額なんですけども、本当にその言われた金額で建つものなんですか？例えば、1500万で建ちますよって言った時に本当に1500万なもんなんですか？もうなんかさ不安、はいはいはい、2000万くらいいくんじゃないのみたいな。そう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 。よく勘違いするケースっていうのは、はい、建物だけの価格を見て、うんうん、外交費用とかを見ないケースが金額を大きく狂わすというか計算を大きく狂わす要因かなと思います、うんうん、例えばの、はい、ローコスト住宅で1200万とかって書いてある場合って、うんうん、多分建物だけの価格なんですよ、うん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 、で駐車場とかお庭とかの外交費用を入れると、うんまあ、プラス200とか300とか定期で増えていくので高いっすね。それを、うんうん、それを含めたトータルの金額がいくらなのかっていうのを、うんうん、最初に確認しないとずれていきます。外交費用ですね。なるほど。それがまあ意外にお高いということですね。そうですね、はい、あとは時期っていうのは、建てる時期っていうのはなんか遅れるって聞いてるんですけども、遅れるものなのでしょうか、はいはい、みんなさ全然建たないとか言ってるイメージ、そうですね、うん、僕もちょっと遅れたと思いますね、うん、1ヶ月ぐらい遅れたのかな。1ヶ月遅れるんだ、はい、なんでそんな1ヶ月も遅れるもんなの？僕の場合はすごい特殊なケースで、家の前が国道なんですよ、うん、で国道沿いの電柱を全部地中に埋める。普通電柱って上にこう引っ張ってるじゃないですか、うんうんうん、それを地中に埋めると景観を良くするために。地中に埋める、中に埋めるんだ。そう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 。で電柱をなくすみたいな工事をやってて、うん、それのせいで外交のができないみたいな、庭が作れないみたいな。さらに国道沿いだから警備員を立ててちゃんと誘導しないとやっちゃダメですみたいな、いろんな縛りがあって、うんうん、僕の場合は1ヶ月遅れました。それはもう仕方ない感じですね。じゃあ、ね、一応多めに取っとくというか、もうちょっと遅れるイメージでいた方がいいって感じですね、うん、そうですね。例えば、うん、繁忙期を狙いたいじゃないですか、建築の完了時期ってのは、ね、少なくとも3月は絶対に確保したいですよね、うん、だから2月末に終わってないと厳しいと思うんですよ、うんうんうん、まあ、なので、まあ、1ヶ月2ヶ月遅れることを想定して、うん、まあ、12月末とか1月末引き渡しっていう想定で進めておいて、うん、1ヶ月ずれてもまあなんとかなるみたいなことを最初から計画しておいた方がいいのかなと、うん、ありがとうございます。何か失敗した点とかあったら、これからする人のために教えてもらえないですか？はいはい、まあ、まあ、そもそも、うん、今回その YouTube でも上げてるんですけど、利回りが 6.68 とかなんですよ、うんうんうん、まあ、これを見たら、うん、うわって思う人が多分多いと思うんですけど、そう、まあ、そう、うんうん、そうなのかな、そんなに低くないでしょ、まあ、だったらいいのかなと思うんですけど、うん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 、いやあんまり良くなくて、やっぱ新築でも 9% とか欲しいじゃないですか、うんうんうん、それは高ければ高いほどいい、それはね、高ければ高い方がいいよね、はい、うんうん、そうなんですよ。なんで、まあ、利回りが低いのに、うん、強行してやっちゃったっていうのが、まあ、うん、
あるのかなと思います、うんうん、で、まあ、なんで利回りが下がったかっていうと、うんうん、今回2部屋しかないちっちゃいアパートを建てました、はい、部屋が少ないほど建築費は割高になります。だから、部屋が多いほど建築費は割安になります、はい、なるほど、傾向として、うんうんうん、なのでやるならある程度大きい方が良くて、うんうん、で、まあ、さっき言ったような間取りに対する家賃をすべて把握して、うん、あの途中で変更になったらどれぐらいになるかみたいなことも、うん、まあ、入念に計画した上で、あの自分の基準利回りを下回らないようにやらなきゃいけなかったなと、なるほど、思いましたね、はいはい、なんか6部屋とかじゃあ8部屋とかの方が無難だよとか、あの利回りは出やすいよっていう感じのイメージでいいのでしょうか。そうですね、増やした方がより建築費は割安、はい、1部屋あたり の、うんうん、あの建築費は割安になるんですが、まあ、うん、土地の広さにもね、ただ、うんうん、ただあの最初から大きなものをやって、うん、失敗すると大やけどを負う可能性があるので間違いない、うん、僕はちょっとそれが怖かったのもあってちっちゃいのを始めたなるほどっていうのもあるんですね、うんうんうん、はい、まあ、その辺はその方のリスクの取り方次第なのかなと思います、うん、なるほど、はい、あの銀行からお金も借りれないかもしれないですしね、大きすぎると。そうですね、なるほど、ありがとうございます、はい、はい、なるほど、ありがとうございます。今日はですね、愛知の33歳不動産投資家のガッターさんにお話を聞かせていただきました、はい、新築アパートをこうやって建てるんですよっていうのが分かりましたね。はい、以上ありがとうございました。